サイスミードです。違うか。吉田サラダです。ウィラブサローズ。ということで、8月20日、ヤクルトスワローズ対中日ドラゴンズ、1対0で勝利しました。さあ、ほんとに。よっしゃー。いやー。見応えある試合でしたね。サイスミード投手ナイスピッチング、相手先発柳投手ねえめちゃくちゃいいピッチングして、あの昨日の柳選手に勝つにはもうこの勝ち方しかないなっていう勝ち方してくれましたよね。いや本当にサンタナ選手ね、よくあそこでホームランを打ってくれました。そしてねサイスニード投手一人で投げ切ってすごいなと、完封ですよ。しかも無四球っていうのがいいじゃないですか。本当にね最後ヒヤヒヤしましたけども、あの守備もね良くてなんか盛り立ててくれましたよね。もうキャプテンの守備、あの守備でちょっとリズムできたんじゃないでしょうか。あの守備でねサンタナ選手のホームランを呼び込んだんじゃないかなとか思っております。竹岡選手も良かったしね、丸山選手のあの肩もあすごい肩いいやなっていうのをねもう見せていただいて、すごく楽しい試合でした。もう痺れる試合ありがとうございます。こういう試合を続けてくださいね。村上選手いなくても勝てるんだぞ、我々ヤクルトスワローズは強いんだっていうのを見せていただきましたね。この調子で、明日休みで明後日から頑張ってください。応援してます。本日は以上です。